まして、なんと台湾の IT 大臣のオードリー・タンさんが、オリンピックの開会式に来るっていう、そういうニュースを今日かな昨日か読んで、で多分オードリー・タンさんは日本のオリンピックの現状とか日本の政治の現状を見て、もちろんすでにご存知とは思いますけど、こんなひどいのかっていうことを、思われるはずで、この機会に日本の IT 大臣と対談でもしたらすごいことになるんじゃないかななんて思っていますが、そのオードリー・タンさんが、去年かな、なんか雑誌のインタビューで、日本はこれからどういうふうな道を行けば良くなると思いますかみたいなことを聞かれていたときに、そのオードリー・タンさんが、それには僕の自分の一番好きなシンガーソングライターの歌詞で答えたい、これがこれからの日本のことを歌ってる詩じゃないかっていうふうに答えていて、それが僕も大好きなカナダのシンガーソングライターで、残念ながらもう亡くなってしまいましたけど、レナード・コーエンっていう人の書いたアンセムっていう賛歌っていう歌の歌詞だったんですけども、でそれを改めて読むと、オードリー・タンさんがこのレナード・コーエンの歌の歌詞に預けて日本に何を言おうとしているのかっていうことも、なんかすごく 僕は僕なりに分かったような気がしたし、でなんか僕らが日本でもっと、なんでこんな国になってしまったんだろう、なんでこんなおかしいことになって、それでもそれがまかり通り続けているのは何だろうなんて思っているときに、何か一つの答えを僕ら自身が見つけるときのヒントに、このレナード・コーエンの歌詞はいろんなことを教えてくれるんじゃないかななんて思って、日本語にしてみました。レナード・コーエンのアンセムという歌を日本語にして歌います。誰の目にも明らか。
者は正義と秩序を打ち上げ、声上げる民は右往の衆扱い、でも人々の声が一つに重なり合って、もう無視はできない。鐘を鳴らせ、まだ音は出るうちに、光が差し込む。一人一人の声が最後まで聞こえ、行進はそれぞれの足並みで、行き場を求めて心の中に愛が押し寄せる。ありがとうございます。